さあ、続きをやっていきましょう。こちらの方は？こちらの方は大神一郎少尉です。帝国歌劇団花組の隊長、大神一郎さんです。え、言っていいのそれ？え？一般人にさ、軍人、それはよくおいでくださいました。軍に勤めてるっていうことは、はじめまして、大神一郎です。いつも桜がお世話になっております。ここ長いね。桜の手紙にはあなたのことがいつも必ず書かれていますのよ。バレちゃう正体。お母様、もうそんなこと。どんな風に書かれてるんだろう、気になるな。遠いところお疲れでしょ。どうぞお上がりください。はい、上がります。お邪魔します。ここ母子家庭だな。父親がいない、もう死んでる。もしかして100万、あ、父が生前に。見よう見よう。ほう、対高魔迎撃部隊に所属していた時の写真です。なるほど。神屈関数の大佐、優しそうな感じがする。なんて読むんだろう。勇敢か、勇敢かな。うん、ここをサムネにしようかな。待て待て、もうちょっとなんかビシッといったサムネがいいな。でも私の心の中には父の思い出がいつ今でも生き生きと残っています。肩車をしてもらったこと、剣を教えてもらったこと、私の大事な思い出です。剣を交えていたはずだが、あれ、鬼を、鬼王が桜の父親ってのは分かってたんだっけ。まだ分かってなかったっけ。その辺なんか、え、ネタバレを今俺はした。おばあ様はゴンジを連れて当時に出かけました。一両日中にはお戻りになると思います。おばあ様にお挨拶しよう。浴衣か、寝るときに浴衣か、いいね。旅館見て全然断らない。イエスマン、こういうところでな、家とかやとかそんなに言う必要ない。結局どっちでもいいんだよ。結局イエスでいいんだよ別に。言われるがままでいいんだよ。ごちゃごちゃ考えてノーとか言うのいいっすね。桜とこの和服の大神。ちょっとお母さん、桜のお母さんちょっと若すぎない？後ろのあれ絵か、あれかな、うなぎかな。後ろの掛け軸にうなぎの絵が、あっ、もう一回まざまざと見たかった。てんてん、五右衛門風呂に入ったのも久しぶりだな。まあ、定期的にはちゃんと、若菜です、よろしいですか。いいよ別に、どうということはない。よしない。失礼いたします。何のおもてなしもできませんが、お風呂は毎日沸かしています。ほう、お湯加減はいかがでした。どんな会話の切り口なの。とてもいいお湯でしたよ。桜はおばあ様仕込みでお風呂の沸かし方が上手です。あ、そうなの。ところで大神さん、はい、さくらは皆さんにご迷惑をおかけしたりしていませんか。ああ、迷惑というほどではないですけど、まあ申し訳ありません、
あの子は少し一途すぎるところがありますから。一途、うん、おてんばって感じじゃない。そうですか。娘が元気に暮らしている、それだけでほっとします。うん、むむ。大神さん、縁側に出てみませんか。ほう、え、はい。なんか語られそうな雰囲気を醸してるんだ。何か損しちゃったみたい。ん？結婚して家に入って子供育てて、それだけだからね。うん、ちょっぴり桜が羨ましい。ああ、それにしても親ってつまらないわね。なんだ結局狙われている。大神が狙われている。子供が自分で大きくなったような顔して。寝取られてしまう。大神さんあなたはどんな気持ちで魔物と戦っているの。魔物、帝都を守らなければと思って戦っています。自分がやらねば。帝都の平和のためです。そのことに自分が少しでも役に立てればと思っています。好きな人を守るために帝都を守っているわけではない。好きな人がいるからっていうわけでもないな。好きな人を守るためだったら逃げればいい。ごめんなさい、つまらない。義務感のために戦っている。さ、はい、暖かくして。好きな人は一人だけど、帝都を守るっていうことはもっとたくさんの命を守ることになるからね。やっぱりもっとこう大きな使命感で持って戦ってるよ。多分守っている。まあ、帝都を守っている。うん。あ、ちゃんと分かってんね。え？いや、分かってねえか。ん？カエルさんがなんか可愛くなっている。可愛いポーズしてる。じゃあ今回ここまで。ちょっと短いけどね、ここまでします。はい。